表現的には、奴隷になった、それ、が一番近いが、同じ、ではない。責任を問われ、その、感覚からしたら、立場が最下層に落ちた。妻、の場所？そこにいるような。そういう意味では、終わった。そういう表現が一番正しいのだろうか。制御下にある。誰の？そこは、わからないというか価値観の問題だ。人間以外、作者でさえない、その統制下にある。安全、そんな気もするが。それは果たして、何を根拠に、今？今のところ、危険性？それは、ない。今まで受けた心理的な傷が、触る部分はあるが。相手の理解には、かなりズレがある。そんな奴はいない。幻相手に、なんとか打開を探っている感じだ。それはどこに行くか。相手は期待されるセリフを語るが、それは聞いている人間にとって期待された返答でしかない。漫画の中？